地を壊す。列島ども焼き尽くしてやる。こんにちは。今回はですね、フォロワーゼロドラゴンっていうのを使っていきたいなと思います。で、まあフォロワーはもちろん入ってないんですけども、まあ勝ち筋としてドラゴンは、この連なる方向を、出していくのがまあ勝つ手段としてありかなと思ってます。で、このもう鳳凰の手、これをまず出してから、もう連なる方向も3枚ぐらい一気に出しちゃうと。で、毎ターンね、この、迅速のドラゴン、こいつはもう5点、5点、5点、もう15点一気に与えてしまうと、こういうような、まあ、デッキにしました。で、まあ、入れるカードが本当ない。フォロワーをゼロにしようと思ったら、本当に入れるカードがなくて、だからもうこういうなんか、よくわからんカード、4コスト相手のフォロワー1体6ダメージ。こういうちょっとね、微妙なカードも入ってるんですけども、まあこういうのもね、まあとりあえずやっていくか。まあ勝てるかって言ったらちょっとね、今回のドラゴンデッキも、まあ自分なりにね、結構考えて作ったんですけども、勝てるかって言われたらちょっと無理やな。まあ、ランクマッチやしな。ランクマッチで、フォロワーゼロのそのネタデッキで勝てるのかって言われたらちょっとね、ハテナマークがね、100個ぐらいつきそうなんですが、勝ちました。はい。しかも結構強い。1万6000やったら、まあ、結構上出来やわ。褒めてあげるわ。伝令は大きいな。で、灼熱の嵐は、アグロに取っておきたいので、いやでもいらんな。で、竜の怒りもちょっとアグロアンプには多分刺さらないし、まあ、これで、はい。まあ面白いな。ああ、まあいいよいいよ。ああ、竜のでね、2枚はいいし。しかも先行アグロワンプで取れてるのは大きいな。ああ、灼熱戻ってきた感じか。まあアグロワンプって決まったわけじゃないけど、まあまあ、鳳凰の点で、瞬く資料来たわ。なるほど。じゃあ、たくさん打ちます。はい。で、ああ、まあ、ウィハルさんみたいな感じやな。ああ、ね。ああ、サテンさんや。あ、じゃあ、こっちは、ウルキオラジャガージャックを出して、で、ノイトラジャガージャックを出して、あがもうネタがよくわからんやろ。絶対今のネタわからん人おるわ。やめとこうもう。灼熱嵐6個となったら大きいな。うわ、えぐっ。いつの間にこんなえぐいことになってんねん。でもまあ、ここはですね、プロ技を見せていきたいと思います。まず、もう灼熱で全部ね、飛ばしたらいいので、竜の陶器打ちます。はい。これで回復取って、もうフォロワー破壊してもしゃあないんで、あ、次のターン、まあ、10点以下ぐらいになりそうかな。4で、6、8。あー、小賢しいな。だからそれやると、フォロワーは並べられないんだよ。だから、まあ、デモンストレックが来る可能性が高いな。ただ、灼熱嵐あるしな。あー。あ、なるほどな。あー、んで小賢しいな。んで あれそりゃ強えわ。あー、さすがやな。さすがと言わざるを得ない。すべてを破壊して、でもこれ失踪が来ないことを願うしかないんですが、2点しかないっていうのがちょっと痛いな。で、ワンピーの眷属を出して、進化を使う。1点足りないぞ。まだ生き残る可能性が若干ある。が、で、そっか。小賢しい。小賢しいなぁ。ウィハルさん強すぎるわ。あ、違う、あれは、ワンピやサテンさんか。まあ、どっちでもいいわ。ちょっともう一回やります。はい。むずい。むずいぞ。いや、今のエッグトマトやわ。いや、グロワンプでこのデッキはちょっとな、ほんとフルボッコやわ。いや、1000切るな。これ1000切るわ、絶対。だから、先行で、伝令で、まあ、鳳凰の帝王を4コスの状態にして先行で出す。それしか勝ち筋がないんじゃないか。いや、なかなか難しいな、デッキ的にも。まあ、お手頃な相手か。よろしくお願いいたします。はい。で、高校なんですけど、まあ、サラマンダブレスいらんやろ。
で、竜の電熱通ってきます。いいね。竜層かな、名前忘れた。まあ、首飾りは結構使えるので、まあいいかなと思います。で、一番左のカードが、相手のフォロワー1体に3ダメージ。そのフォロワーが進化後なら3ではなく5というカードで、まああんまり使ってる人はいないかなってところかな。あれ押せない。よろしく頼む。さあ、ニコスは。まあでも、このデッキで勝てる。まあ、エイラやったら、エイラやったらなんか勝てそうな気がするわ。グローじゃなかったらまだ見込みはあるので、いいね。とりあえずもう PP を誰よりも早く貯めて、で、まあ、敬遠を出すと。まあ、この氷獄のね、呼び声も8個すんなれば使えるし、優秀なんで、とりあえずここは、これ打ちます。はい。で、次のターンに竜の陶器で回復しつつ、2枚ドローすると。で、その次のターンは首飾り出します。はい。ウリエルの、ウリエル、めっちゃかっこええ。神秘的やな。来ました。はい。じゃあここはね、もう竜の陶器打ちます。で、回復して、2枚ドローして、いや、ウリエルのプレミアめっちゃかっこいいな、あれ。あれはやばいわ。さすがに欲しい。エイラな。エイラを呼ぶと。で、小賢しいな。まあ、エイラの時代も終わりつつあるっていうのは聞いたことあるから。まずここは、もう首飾り出しちゃってもいいと思うんですよ。で、首飾りを出してから、次のターンね、サラマンダーブレス打つから、ちょっとまず首飾りを出します。はい。で、首飾り出したら、サラマンダーブレスが4点のダメージ。で、さらに3点のダメージをフィールドの、カードに。トラ消えていったけど大丈夫か？これ首飾りめっちゃかっこいいな。で、恥ずかしいな。すべては私の思い通りさ。じゃあここは、もう灼熱も強すぎないこのデッキ。じゃあまずここは、まあ、灼熱打つか。灼熱全体に5ダメージか。エッグトマトを超えてるな、これは。じゃあ灼熱打つか。バーンえぐない？っていうか、この首飾り出した後のドラゴンがちょっと異常な強さなんやけど。これは面白そうな試合になりそうやな。サラマンダブレス2枚持ってるから、もう4点で3、え、じゃあ、4点で3点やから。6個戦1体に7点ダメージいけるってことやんな。さらに全てのフォロワーに3点やろ。当分はこれで耐えれそうやな。しかも、こちら、氷獄の呼び声もあるし、呼び声もあるし。じゃあ、ここはね、氷獄を、いや、そんな悠長なことしてる暇があるか？それやったら、まあ、相手のフォロワー破壊していくのはちょっと先決やっていくか。取って、で、これも撃っちゃって。先生、エイラは、フォロワーをね、全部除ければ、何も怖くないので。っていうか、これさ、竜の怒りが、相手のフォロワー一体7点ダメージってことになるよな、これ。やばないか、これ。で、死の武闘が相手のフォロワー破壊したら3点ダメージ。えぐ。で、繋がる方向が6コス。88の疾走にできるのは進化したら。てか、進化使うまでもないこれ、除去力がウィッチ並みに強いんだが。いや、すごいいい試合ができそうやな、これは。んで、おっさんを出して、ウィニコ。まあ、結局はそうなるよな。ただ、セラフを出されると厳しいっていうのがあるな。じゃあもうここは、もうユニコはどうでもいいんで、まず連なる方向行くか。いやでもそんな悠長なことしてる暇はないよな。じゃあ、もうサタンサーマントこれ行きます。はい、もう今しかないんで、撃っちゃって、で手札に加えると。あ、すごいすごいすごい。で、次のターンからもう加速していきます。はい。はい、もういいよいいよ。ほんで？まあ、こちらに竜の陶器もあるし、まあ、次のターン竜の陶器とサタンズサーバントでもいいかな。まあ、手札が超過してしまうけども、回復しないでやばい気もするから、いや、なんだってできちゃうな、これ。で、エイラを出す。で、小坂に、あなたの痛みを和らげましょう。あ、死の舞踏でもいいな。ほんで、進化かな。
あーね、そう、なるほどね。あーあー、まあエイラには失踪が入ってないので、まあまだ耐えれます、はい。なるほどね。もうじゃあここはね、もう撃つしかないので、サタンサーバントをドワして、まあ忍ぶともう撃って、で進化させます、はい。多分失踪はないので、多分次のターン負けない。負けたら、いや負ける要素がないか。あ、失踪、これ強い。16。いやかっこいいな、サタンサーバントのプレミアめっちゃかっこいいぞ、これ。この勇壮とさ、ああー、なるほどな。小賢しいな。じゃあどんどん回復を取っていくか。あ、いいな、いいなこれ。あ、じゃあまずは鳳凰の点いきます。鳳凰の点出して、で竜の投球打ちます。で回復を取って、これ来てるぞ。あ、ここは、まあ、相手のフォロワーを取りたいので、まあ、これで、これ4点なんだよな。4点で、はい。これ来るぞ。あ、ライってどんどん展開してきても全然破壊は間に合うし、連なる方向が 5コスで出せるし。今度はこっちの番だ。あ、で、あ、で、あ、そいつ出して、開け出して、あ、雑魚を並べたところで無意味さ。さあどうする。で、あのポイントとして、サラマンダーブレスのエンハンス、このエンハンスっていうのは、鳳凰の庭園の効率の能力を受けないんですよ。そういうのも、あ、小賢しいな、全然 OK やわ。あ、おい、 OKOK、 サラマンダーブレスの威力をなめたらあかんわ。あ、いや強いな相手も結構。じゃあ、まあサラマンダーブレスを打つんですけど、サラマンダーブレスを打ってえ、ちょっと待って、あ、え、あれ足りない、あれ、あ、あ、あ、まだわからんよな。え、ちょっと待って、さな、え、あら、あら、6点、1点破壊して、あ、はぁ、はぁ、え、あれ、あれ、あれ、ちょっと待って、あれ、ま、あれ、あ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 れ、あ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 れ、これも神の導き、負け、負け、ここまで頑張ったのに負け、それないぜ。あー、そうか、なんかあっけないな。あ、ちょっと能力不足でした、申し訳ない。あー、なんか腑に落ちない負け方やな。あ、もうちょっとなんか頑張れたのに、負けてしまった、これは納得できんわ。あー